はい、こんにちは、チャチャチャです。本日お昼からカプコン様のご好意でモンスターハンターワイルズのプレイヤブルさせていただきました。クエスト内容はゲームズコムとできる内容と同じと伺っています。声は後入れです。確認チャートを作っていったのにできなかったことが多く悔やまれますが、今回なんとか拾えてきた情報をまとめて共有したいと思います。体験内容としては、私の場合は最初にムービーを含めたチャタカブラ討伐を30分、次に土砂熊討伐を30分、それぞれ一度限りの挑戦です。動画撮影は土砂熊討伐のみ可能で、動画に使用できる時間が決まっております。なのでチャタカブラで確認したストーリーの導入や双剣、ランス、狩猟部への使用、私のプレイ感想などは後日プレイ映像はないんですが投稿させていただきます。この動画ではセクレタの操作方法、奇襲攻撃、フィールドの広さ、弓の強撃瓶や導きの矢の使用など詳細情報と考察を狩猟風景とともにご覧いただきたいと思います。セクレタの操作、セクレタは十字キーの上か下を押すことで騎乗することができます。ダメージを受けた時でもセクレタが近くにいれば呼ぶことで乗れちゃいます。多少ブレはしますが、実質かけれ虫受け身みたいな感じなんですよね。しかもゲージの消費は必要ありません。十字キー上で騎乗するとターゲットまで自動でセクレタが連れてってくれます。十字キー下の場合はマニュアルでセクレタを操作できます。オートで乗った後動かすこともできたので、とりあえずオートで乗ってから後から考えるっていう手法でも良さそうかなと思いました。武器の入れ替えはセクレタに乗っている状態で十字キーの右、そしてセクレタに乗っている時の十字キー左はセクレタのアイテムポーチです。奇襲攻撃、こちら隠れ身の装衣を着用した状態でモンスターの背後に回り、プレイステーション5の場合は丸ボタンで奇襲攻撃が成功します。地名っぽいですねと動画で言っていた動きをしています。お尻に矢が刺さっていたそうなんですよ。この時矢が1本6とか8ダメージなのに129ダメージも出てるので、固定ダメージでなければめちゃくちゃ有用そうです。ただ隠れ身の装衣が自動で脱げなかったんですよ。先行視聴会だと脱げてたような記憶もあるんですが、いやーちょっと記憶違いかな、もう覚えてないです。スリンガー大肥やし団、拠点のキャンプアイテムボックス欄で見つけました。スリンガー大肥やし団、こちらは群れに対して投げると群れのモンスターがそれぞれ別々の場所に移動するので、群れからターゲットのボスを引き離して討伐したいという時に使えます。群れるようなモンスター相手だとほぼ必須になるんじゃないかなと思うんですよね。そしてスリンガー大肥やし団、ババコンガが復活してくれそうな香りがします。フィールドの広さ、フィールドの広さはこんな感じでした。ワールドの1マップの4倍ぐらいの大きさかなっていう感じもしますよね。 3D でも動かせますし、平坦な状態でも移動できるのでお好みに合わせて設定することができそうです。お食事、食事は手持ちの食材でお好みで作成することができます。それぞれ効果があるみたいです。お肉を回さなくなったのは残念ポイントではあるんですが、ぶっちゃけこっちの焼き方の方が現実で考えるとめちゃくちゃ美味しいですよね。あー、お腹空いてきた。でも食べたら寝ちゃう。天候変化、天候が変化しています。NPC たちが天候の変化を注意してきてます。そして天候が変化し風に吹かれるモーションをとっています。あとこれはね、私の思い違いの可能性も十分あるんですが、天候変化後狩猟の途中にファストトラベルして拠点に戻ったんですよ。そしてキャンプに行って武器を変えようと思ったんですが、キャンプがねなくなってたんですよね。狩猟部に切り替えて狩猟撮影と、あと戦慄のバフが武器替えでなくなるかどうか確認したかったんですけど、残念です。もしかすると嵐で飛ばされちゃうとかあるんですかね。いやー、私が見つけられなかっただけでしょうか。クエストの使用、クエストはターゲットモンスターにある程度ダメージを与えると自動で開始します。
わざわざ受注しなくてよくなったのでめちゃくちゃ楽な仕様です。今回のクエストはこんな感じになってました。制限時間は50分みたいですね。クエストによって変更はありそうです。縄張り争い。シャタカブラとドシャグマが縄張り争いをしています。ドシャグマがボス個体ということもあり体格差がすごいです。ライトボウガンの玉の使用。ライトボウガンモンスターハンターの使用ではありませんでした。ただご覧ください、通常弾レベル2が無限です。他の弾はアイテムボックスや調合欄で確認した通り有限なので、弾をいろいろ使いたいという場合はフィールドで拾って調合するかファストトラベルして補充するかしてねってことみたいです。仕込み屋ゲージ。本作の弓はこの仕込み屋ゲージを使用することで導きの矢や瓶をセットすることができます。導きの矢や強撃瓶をセットすることで仕込み屋ゲージは1メモリ消費しました。確認した限りでは瓶はゲージさえあればおそらく無限にセットができるように見えました。仕込み屋ゲージは弓を貯めている最中に増え続けます。また見切り避けでも増加が確認できました。ゲージが満タンに近い状態での見切り避けしか行えてなかったので正確な増加量は不明ですが1ミリ近くは増えてました。もしサンブレイクであった装填速度プラス2の仕様、瓶の装填モーションをカットできるという仕様がワイルズでも来てくれたらジャスト回避をめちゃくちゃしてこの仕込みやゲージを稼ぎ強撃瓶を無限に撃つみたいな立ち回りもできるのかもしれません。いやー楽しみです。最後、見切り避け。見切り避けはモンスターの攻撃に合わせてチャージステップをすることで発動するジャスト回避です。見切り避けが成功するとスタミナと仕込み屋ゲージが回復するという効果ですがチャージステップから派生しているのでチャージステップ分でため段階1段階増加もしています。スタミナの回復量がすごく多いのでモンスターの動きを覚えた後はめちゃくちゃ重要な技になりそうです。ということで今回はモンスターハンターワイルズのプレイアブルさせていただきました。バールドの弓が久しぶりすぎてクイックショット使うの忘れてたりして操作ミスしたりクイックショット使うの忘れてたりしてグダグダでしたがなんとか身になる情報持って帰れてよかったです。繰り返しになりますがムービーはない状態なんですがそんなに数は多くないんですが双剣ランス白笛で分かった仕様とあとプレイした率直な感想をお話しさせていただければなと思いますのでぜひチャンネル登録お願いします。またプレイ内容は開発中のものなので今後仕様が変更になる可能性もありますし私の受け取り方が間違っている可能性も十分にあります。それだけご了承お願いします。今回の動画でワイルズ楽しそうって思っていただいた方は高評価ボタンのポチをお願いします。またねー。